はい、皆さんこんにちは。今回はですね、こちら魔人ブーゼンと魔人ブーガリガリね、まあこいつを作ってきたんでね、今回こちら使っていきたいと思います。まあ魔人ブー編、魔人の力カテゴリー縛りでやれば全然無敵だと思いますし、まあ火力もね結構出してくれるんじゃないでしょうかといった感じで楽しみに使っていこうと思うんですけど、まあ、魔人やっぱこのこれ当ててないからさ、俺これ当てて、まあこの辺このどっちか外せば本当完璧なパーティーになるんじゃねえかなとパッと見思ったんですけど、持ってないんでね、妥協してこれでいってみようと思います。さて、まあちょっとね、あのベジータ、なんでベジータなんだよと、なんでベジータなんていう中途半端なとこ行くんだよってね、皆さん大思いでしょう。あのボロ負けしました。まずビースト行ったんだけど、ビーストくんがね強かったね。あのこのブーはね結構耐えれたんだよ。あのね、こいつ一番後ろのやつとか、あとね、変な気弾めちゃめちゃ撃ってる LR の魔人ブーくんが、消し飛ぶんですよ。だからちょっと難易度下げようと思って、このスペクタルの、スペクタルのなんだっけ、身勝手やったんですけど、身勝手言っても、普通にちょっとね、即ブーと力ブーが無慈悲に消し飛ばされたんで、もう妥協してね、ベジータまで来ております。いや魔人ブー編ね、強いのは多いんだけど、こいつとかね弱いのがとにかく弱いからさ、弱いっていうかもうついていけないのがとにかくついていけなすぎるから、ちょっとだから全部当てたいよね。全部当たればもうこのパーティーは負けないんじゃねえかな俺。回復がとにかくえぐいんでね。でいいね、チョコボール振ってきて、で一応火力の方はね、ガリガリブーは見ちゃったんだけど、なんだっけ、悪夢見てないんでね、今回悪夢にしてね行こうと思います。もうその表情してんの俺だよ。お前何回お前に殺されたと思ってんの、お前。5回ぐらいお前が死んだんだからな、全属性ガード発動しなくて。お前戦うな、お前。そのまま座ってろ。ちょっとじゃあここ手前に置いて、いやマジこいつがね、確率全属性ガードが本当に辛すぎる。もう毎回ガードしてくれ。だからアルティメットガンに負けんだよ、お前。お前、頼むぞ、マジで。全属性から発動しなかったら切れるかんな、お前。ああ、よかった。さあ、でも全、だけど、悲しいな。アタック上げたくせに、必殺駆除をされて、ペチペチしていくと。で、500万。まあ、このブーもね、やっぱり復活させると強いけど、させないとやっぱりそこまでね、ディフェンスもまあ、中途半端だし、アタックもまあ、そこまで出さないんでね。魔人の力カテゴリー縛りとかのデッキだとね、なかなか復活しづらいからね。特にフレンドだけ借りるとかね、だとちょっと使いづらいね。やっぱ自分で当てて、表と裏に置くのがやっぱ一番いいかなと思いました。当たれ早く。魔人ブーだけでいいから。もう悟空いらないから。悟空無凸で使えるんかな、あれ。虹にしてもさ、一番手500万じゃん。無凸だといくつ出すのあれ ?300 万とか。だからちょっとね、あ、いいね。ガリガリブーとガリガリブーが合わさって、お、いいね。リンクも結構合うね。さすがにリンクは合ってくれる。あ、ガリガリブー手前にしちゃった。まあ、いっか。一応この状態で 70% 回避、70% 軽減と回避があるんで、もう隙がないですね、こいつ。で、900万。無難に900万を出す化け物。で、この見た目から900万出すからな。恐ろしいね。で、回避もあると。で、身勝手より全然回避率は低いのにかわしていく。だけど必殺は、クラッテクスタイル。必殺はクラッテクスタイルは、さすが安定と信頼の身勝手。やっぱ俺あれなんだよね、身勝手の呪い受けてるからさ、そう。回避キャラが絶対に必殺を避けない。でもたまに避けるんだよ。たまに身勝手が気分いいと避けさせてくれるんだよね。そう。だから、日々ね、身勝手のご機嫌取り。しないといけないんだけど、今日ちょっとね、身勝手が避けないっていう動画を出しちゃったから、多分それにね、拗ねてね、嫌がらせしてますね、俺に。で、450万。で、何もかも消えてしまえ。もう全然消えませんよ。やっぱ火力低いんだよな、この部。まあ、全属性ガードも確率だからね、ちょっとまあ、短期戦では使いづらいんだよな、と思いました。あ、はい、扱ったんかも。大丈夫かな?ダメそうだな。ハイヤー使うか。ハイヤー使って、とりあえずこの、足でまといブー。足でまとい体属性ブーが、じゃあ力属性ブーが、ご飯吸収してくれないと本当に足でまといなんでね。
いやマジ4ターンでいいじゃん変身。アクティブじゃないんだからさ、ターン数変えられたでしょ。なんで5ターンなの。5ターンっていうのが一番困るんだよね本当に。使いづらすぎる。マジこいつ4ターンだったらね本当に評価は79度ぐらい変わってたからな。まあ言うてアルティメットご飯吸収すれば全属性ガードで連続攻撃もいっぱいあるしね、強かったんだけど、もうねアイテム使って13万だからね。でミスティックボール、もう神殿破壊してピッコロさんも、ピッコロさんの精神も破壊していく。うわ全属性ガード頼むぞマジで。なんかよ、なんか周りがついていけないんだよね。即属性がね本当にもう全属性ガードをね発動してくれないんだよ。なんで本当にね嫌になっちゃうね。確率全属性ガードはね、おまつこれからねもっと増やしたいんだったらできてるのかできてないのかそこ教えてくれ。そこ教えてくれ頼むから。で食らって食らって470万。とりあえずブーさんを全ブーじゃなくてあのなんだ悪ブーにしたいんでね、そこまでとりあえず頑張りましょう。で、お絶対閉まってないそれ、絶対閉まってないって。で450万。まあもうちょっとやっぱ魔人ブーが強くなってほしいな。うん、まあ全ブー当てて、まあ、全ブー当ててもあれだもんな、一枠魔人ブー染めだとしたら空いてるから、即属性のねあの展開ブーは本当にお荷物だからな。実際火力はすごいけどさ、言うても1400万のあれだしさ、しかも先制受けないとねアタック上がんねえかなあれで。お荷物力ブーは無慈悲にも後ろに回していきましょう。でアイテム使わないと多分死ぬんで介護していきましょう。まあとりあえずブーも早く復活させたいよな。600万。650万で、いいね700万。まあまあまあ連続攻撃はあるんでね、もうとりあえずパッパと突破していきましょう。さっさと突破したいよ。あとね俺普通にプレミしたね1個、技属性のガリデブ2人コンビ、あいつあれだったね、3番手に回したらダメだったね。3番手に回すと次回ってこないとあれだからな、変身できねえからな。で食らって回避して、まあ、ここで打たれ、なんで撃ってきたっけ、撃ってないよね。ここで撃たれたら本当にもう泣きわめきます。いやー本当にもうね、あのあとね3テイクぐらいした。何が辛いって本当にもうね、こいつがギャンブルすぎるマジで。こいつ本当にもうこいつがさ、あと1ターン回せばこいつが変身できると思った瞬間に消し飛んだんだよね。そうで、こいつもね、変身するまで本当にきつかった。もう、お祈り、お祈り回避をしまくってたね、お祈りでこのね。いや、やっと見れるこれ。じゃあ見ます。俺初めて見ます、これ。あの、火力はね。あと、これのね、こいつのカウンターもね、マジいい仕事したんだよね。あの、ベジータのファイナルフラッシュを全部弾いてくれた。まあ、そこは動画にしてないけどね。もう、あのね、1テイク目は撮ったんだけど、2テイク目からね、あの顔が死んでね、3テイク目から取らなくなりました。まあ、ディフェンスは21万。まあ、リンク上げてねえかんな、まだ。二次生1個取ると、会心と、あ、会心も上がるんか。なるほどね。じゃあ、この、やっぱこのブート結構相性いいかもね。まあ、先制は、92万ある。まあ、さすがに耐えるっしょ。で、二次生玉3個。二次玉3個で軽減率じゃなくて、会心が 75% で 150% 上がってんか。これでいくつ出すことだね。楽しみだね。死ぬなよ。オッケーオッケー。オッケーオッケー。ナイス。まあ、行動がらったら大丈夫でしょ。1600万強。さすが最強なの、最強なのだけはあるね。殺すなよ。あれ、オッケーオッケー。700万だったら3発ぐらい連打されても死なない。ナイス。さて、楽しみだね。楽しみだね。さて、いくつ出してくれるか。1400万。まあまあまあ、強いね。
これ 70% 軽減だもんね。しかもで3ターンディフェンスじゃなくてアタック上昇して、うんうんうん、なるほどね。うん、まあでも強いね、めちゃめちゃ強いわ。これ軽減率はえぐいからね。魔神ブーレッキやっぱあと1体、ほんとあと1体なんかクソ強いの来れば完成すると思うんだよね。お、強っ。90万21万。まあここは最後は殺してもらうか、魔神ブーに。みんな魔神ブーだみんな魔神ブーだった。う、15。うわ、もう無理だもんな。こいつも厳しいもんな、さすがに。そう、こいつがもうちょっとやっぱ今ぐらいに極限してもらえればね、よかったんだけど、ちょっと早すぎだね、こいつは。時代を先取りすぎた。おっと、これはもう死刑宣告ですね。かわしたら英雄。ああ、もうそうですよね。ああ、はい。チラ見せベジータを見せて。まあまあまあ、でも強かったね。1400万。まあ、こいつは強いんだよ、やっぱり。うん。まだ、先制置くとちょっと辛いね。あの、試しに先制置いたんだけど、普通に消し飛んだんで、先制置くのは辛いかなと思いましたね。まあでも火力は普通に800万、1000万出すし、まあなんならね、この状態がで、これ、この真ん中状態が別に、まあ、なんだろう、足かせになってないんだよね。ゴデンクスはさ、最後まで変身しないと 70% 回避になんないけど、これは別にこの状態の方がね、回避もあるし安定するんじゃねえかなと思いますね。はい、といった感じで今回ね、終わりにしたいと思います。まあ皆さん、これはかなりね、当たり極限なんで、まあ作ってみてはどうでしょうかといった感じで。ではまた。